誰が水溜りボンドやということで、ドグチューブ毎日更新、ドグチューブドグマガザメです。いやー、水溜りボンド師匠、おすごいですね。3年間ね、カメラマンと一緒にドグチューブやってきましたけども、3年間で、まあ、2万7000人しかいなかったコミュニティがですね、まあ、水溜りボンドさんに出ていただいたらですね、まあ1日半で3,200〜3,300人増えるといういや、恐ろしい YouTube パワー、YouTuber パワーを見せていただきました。ありがとうございます。もう水溜りボンド師匠とはね、これからもずっと一緒にやっていこう、おっつけおっつけで小判ざめシステムでやっていこうと思いますので、よろしくお願いいたします。本当にありがとうございます。今度ね、なんかあのまた別の YouTuber、 有名 YouTuber さんで、ね、番組で共演させてもらって、またコラボの話させてもらってますので、もうこれからはね、有名人とどんどんコラボをしてどんどん迎合していくというチャンネルに変わっていきますので、よろしくお願いいたします。いきましょうか。このやっぱ水溜りボンド、あれ、お、これ水溜りボンド来たからみんな買いに来たんじゃない？めっちゃ売り切れてるよ。すごい、俺が3年間やっても全然売り切れになってないのにひどいよね。お、やっぱすごいパワーやな、水たまりボンドここのボンドがこれ剥がれ、誰が水たまりボンドじゃん、誰が水たまりボンドややっぱり俺癖で誰が水たまりボンドやアホって最後アホ言ってるね、文句になるねどうもよろしくお願いします。行こう。いやー、しかしやっぱすごいな100万人のチャンネル登録って伊達じゃないな、本当に。私たち何やってるんだろうしかもさ、みんな気づいたと思うけど、すごいのがさ、あの時あの動画だけすごい編集ちゃんとこだわってたでしょそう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 普段全然やってないのね、サムネとかも適当なのね、効果音も入ってて、効果音もやって、よし、じゃあ今日カメラマン編集してください、バッチリ、そりゃそうだよ、やるよ、ちゃんとやってよ、はい、正直あれめんどくさかったよいけ、軽いな、もう無編集やな無編集だね、なんだなんだなんだ、そうだ、もっとリアクションを大きいもの、うおー、ヒゲマスクおそして目メガネ、おこれはいいですよ、いいね、やってみましょう、ヒゲマスク&目メガネですよ、これ行ってみましょう、下に、でもちゃんとさ、編集はしないとやっぱダメだよね、見やすいもん、あんた編集めんどくさいな、編集する人雇おうよ、お、月1万円で3日に1回の動画を編集してもらう悪徳ちょっとここね、一時的に置かせてもらいます。いや、これいいんじゃないですか、これ、これいいっす、私は変なおじさんです。わかった。かわいいでしょ。かわいい。いいでしょ。どうします皆さん、これ家帰ってね、リビングからこういう人が来たらこうやって。みんなも家で帰ったら変なおじさんには気をつけよう。あなたの後ろにいるかもしれない。